テイルズ・オブ・ベスペリア、前回の続きからプレイしていきましょう。さて、ハルルに戻って、パナシアボトルか、を作ってもらいに行くところからですね。あ、夜とか変わるんだ。ずっとそのままなのかな。よし。うい。よし、ちょっと。僕たち息ぴったり、二人三脚で頑張りましょう。俺忘れんなよ。ラピードは何も言わないんだ。花の町ハリル、なんでハリルって言っちゃうんだろうな。監督かなんかの名前だよね、ハリルって。よろず屋に行けばいいんだよね。バナシヤボット、おっと。おお、戻ってきたか。材料は揃ってるのか。もちろん。ちゃんとあるよ。エグベアの爪、ニアの実、ルルリエの花びらと全部あるな。うん。よし、作業に取り掛かるぞ。お願いします。お店では合成を選ぶことで素材からアイテムが作られます。へえ。今までできない、今までっていうか俺がやってた2つではできなかったよね。できたのかな。俺飛ばしたのかな。欲しいアイテムを選んで材料が揃っていれば合成可能です。ここではパナシアボトルを作成してみてください。合成なかったよね。パナシアボトル、いや、ベルスリーあったかな。やらなかっただけかな。強力な毒素をも中和できる万能薬、とても貴重なハルルの木復活の鍵。パナシアボトルの出来上がりだ。ボタン一つだったな。これで毒を浄化できるはず。早速行こうよ。夜が明けてからでよくない。そんな慌てんなって。一つしかねえんだから、落としたら大変だぞ。うん、なら慎重に急ごう。そうだね。その辺冷静だよね。よし、どうすればいいんだろうな。普通に根元にかけるだけで毒素中和できんのかな。この辺でしょ。おお、毒を浄化する薬ができましたか。カロル任せた。面倒なのは苦手でね。え、いいの？じゃあ僕がやるね。嬉しそうだな。これ分かって任せたのかな。カロル、誰かにハルルの花を見せたかったんですよね。多分な。ま、手遅れでなきゃいいけど。どういう使い方してんのそれ。お願いします。結界よ、ハルルの木よ、蘇ってくだされ。そんなそんな、はい、復活みたいな感じになるもんなの。量が足りなかったの？それともこの方法じゃ。もう一度パナシアボトルを。それは無理です。ルルリエの花びらはもう残っていません。貴重なもんって言ってたもんね。どうする。そんなのって、お願い。エステル。最低。
治癒とかそういうレベルの話なのかな。すごい。それともなんか王家に伝わるなんかのか。こんなことが今のは治癒術なのか。うわ、俺モブと同じ発想か。これは夢だろ。ありえない。でも相当疲れてんな。お姉ちゃん、すごい、すごいよ。ありがとね、ハルルの気を元気にしてくれて。ありがとうございます。これでまだこの町もやっていけます。私今何を。すげえな、エステル。立てるか。ユリ、フレンのやつ戻ってきたら花が咲いててびっくりだろうな。たまみろ。ユリとフレンって不思議な関係ですよね。ただの昔馴染ってだけだよ。あの人たち、お城で会った。住民を巻き込むと面倒だ。見つかる前に一旦離れよう。え、何何、どうしたの急に。ハルルの花、本当に綺麗ですよね。もう夢を見ているみたいです。ああ、こりゃ予想以上だ。うん、頑張った甲斐があったよね。結界がこの調子ならもう魔物に攻め込まれることもないだろう。ハルルの木が町のみんなを守ってくれますね。いいな、こうやって桜とかさ、散ってる様子を見るのが好きなんだよね。散ってる様子を見るってのが好きっていうとなんかあれだけど。面倒な連中が出てきたな。ここで待っていればフレンも戻ってくるのに。そのフレンって誰。エステルが片思いしてる帝国の騎士様だ。違います。あれ、違うのか。ああ、もうできてるってことか。そんなんじゃありません。まあ、何にせよ街から離れた方がいいな。そうですね。離れるにしてもどこに。街の皆さんに迷惑をかけたくありません。フレンって人の行き先が分かってるなら追いかけたら。確か東に向かったって言ってたよな。そう、はい。アスピオってのがどこにあるか知らねえけど、とりあえず今は急いでここを出た方がいいみたいだな。待ってくだされ。はい。花のお礼がしたいので我が家へおいでください。いや、今ちょっと。そんな、お礼だなんて。そんな遠慮なさらずに。私は先に家に戻っております。あ、ちょっと。どうする、お礼だって。このまま無視していくわけにはいかんだろう。でも私夢中で何したかもよくわからないのに。ま、とりあえず言っとこうぜ。断るなら断るでさ。礼儀を、礼儀はちゃんとしっかりしてるもんね。いいな、これ。ハルルの木で赤目発見。もしかしてさっきの赤目。騎士団以外にあんなのにも追われてるの。なんか変なのに好かれるみたいでね。一体これまでに何をやってきたんだよ。全部言うのは大変そうだな。なんせ21年分だ。いや、もういいよ。何も聞かないから。いいな、みんなの関係。俺って何？おーおー、よくぞ参られました。ささ、ごゆっくりと。ありがとうございます。でも私たち、あまりゆっくりもできないので。まだ騎士様も戻られていないのに、町を離れるのですか？ちょっと事情が変わってね。何かお急ぎのようとか。ま、そんなとこだ。私でお力になれることなら何なりと。そのお気持ちだけいただいておきます。そうですか。でしたらわずかばかりですが、どうぞお受け取りください。あれ、何もやってないぜ。しかしお連れさんにお世話になりましたので。じ
じゃあ。いえ、それは受け取れません。じゃあ僕もいらないかなと。いや、しかしそれでは気持ちの収まりがつきません。ならこうしよう。今度遊びに来たら特等席で花見させてくれ。まあ、それいいですね。とても楽しみです。わかりました。その時は腕によりをかけておもてなしさせていただきます。料理できんの？ああ、一ついいか。アスピオって町に聞き覚えない？アスピオ？ああ、日陰の町が確かそんな名だったような。お前、自分とこがさ、でけえ桜の木みたいなあって観光産業で発展してるからって、お前日陰の町って。日陰の町？聞いた話では日がほとんど差さない洞窟の中の町だそう。バカにしてんのかと思った。たまにマントとフードをかぶった無口な方々がこの町に買い出しに来るんですが、どうにも気味が悪くてほとんど交流はないんです。その町はどこにあるんだ？東の方角だったかと。東か。詳しい位置まではなんとも。フレンが向かったのも東でしたよね。ああ、学術都市ってくらいだからブラスティアと関係あんのかもな。サンキュー、それだけだ。待ってろよ、モルディオの野郎。よし、じゃあ、アスピオ、行きましょうか。不謹慎かもしれませんが。どうした？私、旅を続けられて少しだけ嬉しいです。こんなに自由なこと今までになかったから。大げさだな。で、カロルはどうすんだ？ついてくる？港の町に出てトルビキア大陸に渡りたいんだけど。じゃあさようならか。え？カロル、ありがとな。楽しかったぜ。お気をつけて。あ、いや、もうちょっと一緒についていこうかな。なんで？半笑いで言ったな。やっぱ心細いでしょ、僕がいないとさ。素直に言ったらいいのにな。まカロル先生、意外と頼りになるもんな。意外とね。ではみんなで行きましょう。で、東だっけ？ああ、フレンは。はい。俺はアスピオって町に行きたいんだけど、とにかく奴らが来る前にここを出よう。もうでもどっちにしても東に行くのが重要ってことだよね。フレンって何者？ねえ、実際のところフレンって本当に誰なの？エステルの訳ありな人？なんです？その訳ありな人って。フレンはユーリのお友達ですよ。ま、そんなところだ。友人同士で一人の女性を。見かけによらずエステルってドロドロな人生を。なんです？そのドロドロな人生って。あ、いや、いいんだよ、これじゃ聞かないから。完全に勘違いしてやがんな。変に気使ってるもんな。東ね、これ道沿いに水沿いに行けばいいのかな。あ、こいつだけか。すぐ終わんな。よいしょ、決まりました。道沿いに進む方がいいんだよね、多分ね。いや、これだって南に行ってるな。南に行ってるわ。ダメだ、ダメだ。これか？これ、これか？違うね。あ、当たっちゃった。当たんないと思ったのに。力合わせていきましょう。よいしょ。ふい、ふい、ふい。お？見えんかった。うん、ガロー劇ってどんな技だったんだろう。めちゃくちゃ気になるな。こっちかな。あ、わかるくなった。これか。洞窟の、洞窟だよねこれ。なんか虫の卵みたいな、気持ち悪いんだけど。
よいしょ。エステルだけが狙われて。よいしょ。ほい。よいしょ。こんなもんだな。料理、誰か言っとく？犬ご飯か。まあでも犬ご飯だよね。これか？アスピオって。ここがアスピオみたいですね。薄暗くてジメジメして、おまけに肌寒いところだね。いいとこねえな。町が洞窟の中にあるせいですね。洞窟の中ね。太陽を見れねえと心までねじくれんのかね。コア盗むとか。学術閉鎖都市、閉鎖都市アスピオ、うん、とりあえず進んでいってみる。通行許可証の提示を願います。え、そんなんいんの？許可証ですか？ここは帝国直属の施設だ。一般人を簡単に入れるわけにはいかない。そんなの持ってるの？中に知り合いがいいんだけど、通してもらえない？正規の訪問手続きをしたなら許可証が渡っているはずだ。その知り合いとやらからな。いや、何も聞いてないんだけど。入れないってんなら呼んできてくんないかな。その知り合いの名はモルディオ。モルディオだと？何？やはりダメだ。書簡にてやり取りをし、正式に許可証を交付してもらえ。なんでちょっとなんか片言みたいになってんの？ちっ、ゆず聞かないんだから。あの、フレンという名の騎士が訪ねてきませんでしたか？施設に関する一切は機密事項です。些細なことでも教えられません。フレンが来た目的に。ゆず聞かないな。もちろんです。ということはフレンはここに来たんですね。変なところで賢いね、ステルちゃん。知らん、フレンなんて騎士は。騎士とは聞いてないよね。じゃあせめて伝言だけでもお願いできませんか？フレンという騎士はって言ったか、ごめんね。やめとけ、あいつらに何言っても時間の無駄だって。うん、冷静に行こうぜ。どうすんの？でも中にはフレンが。諦めちゃっていいの？絶対に諦めません。今度こそフレンに会うんです。俺はモルディオのやつからブラスティア取り返して、ついでにぶん殴ってやる。だったら他の出入り口でも探さない？やっぱそういうことする。それ採用。ぐるっと回ってみようぜ。いざとなれば壁を越えてやりゃいい。結構きついと思うぞこれ。ここは通れないんでしょ？ぐるっと回るっとってな。一回フィールド出んのかな。こっちか、ここか。なんかある、なんかいる。捨てた。クックック。はははは。ついに私を発見できるものが現れたか。待っていたぞ。私はワンダーシェフ。食の向上のために素質ある若者を求め世界を旅している。私の変装は食の素質によってカンパできる。つまり食の才能があるもののみ私と出会えるのだ。どうやらお前たちがそうらしい。なるほど、いい面構えだ。久しぶりにピンときたぞ。というわけでお前たちに料理を教えてやろう。リバースだ。ハンバーグか。そしてこれもやるからたくさん練習するがいい。ああ、サンセットありがとう。これからも究極な思考を目指し精進するがよい。わっはっはっは。世界のあちこちには怪しいオブジェがいる。オブジェね。ひょっとするとワンダーシェフかもしれません。ワンダーシェフを発見するとどうやら料理を教えてくれるらしいので、ぜひ探してみましょう。それどうやってつけてんだろう。磁石かな。
はい、ということでここで一旦区切りましょうか。次回どう見ても入れそうな入り口があるんで、ここから入っていきましょう。それではご視聴いただきましてありがとうございました。よければ次回もよろしくお願いいたします。